前回の勝倉、いまだに蜂が微妙に増えてないんだが、まあそれは置いておいて、やっぱり村のシンボル的なもの、そうだよな、カズクラといったら池だよな。池から視界にパワーアップしたりなど、やっぱり水場は必要。そんなわけで水場作り、ちゃんと周りをしっかり目に掘り当て、水を敷き詰め出来上がり。ただやっぱりこれ魚は増えないみたいだね。はい、どうもこんばんは、カズクラでございます。ってか拾わんのか、拾わんのかお前、うん、ちょ、あっちのもんにあげていこうかな。おいお前ら、もう水遊びが過ぎるぞ。水遊びが、うわ、めっちゃ魚湧いたように見えるけど、やっぱ4匹から増えねえ。まあ、いや、ほらパンの支給だお前。うわ、めっちゃ沈む、めっちゃ沈むんやけど、このパンペッタペタになっ、パンペッタペタになってるけど、あ、拾うんじゃない、拾うんじゃないこれ。お、拾った拾った。はい、というわけで、もう裏収録の間にちょっとした事件起きておりました。まさかのスケルトンが発生して、その弓が蜂にぶつかって、蜂がスケルトンを襲って成仏しちゃうっていう、そんな事件が。蜂さんがね、ただでさえ少ないのにまた成仏しちゃったんだよ。いやー、やっぱ気をつけないといけませんね、本当に。蜂の数が微妙、早くみんな大人になってください。ほんで本日はもう食料不足がもうだいぶ解決できたので冒険でございますね。地下潜って、まだ鉄とかしか手に入れてないから、まあレッドストーン、さらにはダイヤモンドまで発掘しに行こうかなとね、考えております。あの人たちは？これ成虫。あ、ダメだな。なんでそっち行くんだろう。そっちなんもないのに。まあそれはともかく、冒険編でございますか。一応、ディアモンドが出たことも考えて、ちょっと待ってな。ちゃんと鉄のツルハシも、持っていこうかと思っております。鉄のツルハシで決まりを達成した。うわ、絶対迷子になる、あいつら。あいつら絶対迷子になるわ。ダメだこりゃ。もう閉じ込めねえといけねえのかもしれないな。カズクラ、よく寝た。というわけで、もう早速行きますかね。まあでも朝方に結構蜂がねポコポコ出てくるイメージな。あ、来てる来てる。お、あ、よしよし。あ、じゃ子供の方にあげちゃった。あれは、あれ大人やで。おい、そこの蜂、蜂水場で遊ぶんじゃないの、こっちだって。お前ら、おイエス、おイエス、おーのイエス、おーのイエス、鳩で、よしよしよし、どよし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 、増えた増えた増えた。さっき1、2匹減ったからな。では早速冒険なんだけども、どっかねえけ近くに。ここの村の地下はね、もう先日もう攻略したとこなので、ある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 、行っちゃう。ほぼ村の地下になるんだけど、早速行っちゃってみましょう。うお、なんか今結構下見えたね。え、いや、やらせじゃねえよ。え、マジっすか、マジっすか、マジっすか。え、リスポーンするとこの、え、待って待って、神じゃん。ちょ、待って待って待って、武器的なもんがない、武器的なもんが。え、神ですやん、速攻なんだけど。いや、持ってる男は違いますな。ちょ、剣とか作っておこう、これ。おの、うーわ、来た、うーわ、来た。スイカの種もバチバチ、うーわ、来てますわ。神マップ、やばい、もうこのまんまこれ神マップみたいな、スポーナー出現で神マップみたいなタイトルが付けられてしまうかもしんない。うわうわうわ、ちょっと待って待って待って、基本苦手なんだよ。はい、撃ってしまえ。よしよしよし、喧嘩喧嘩せんのかい、喧嘩せんのかい、お前ら。行くよ、待って、えい、もう一発しかない。えい、やったか。スケルトンばっかじゃねえかよ、なんか。えい、おーしよしよしよし、いやいやいや、多すぎでしょって。大丈夫ですか、失礼します。おお、なるほど、クリちゃんね。よいしょ、はっ、やべ、危ねえ危ねえ、優しく優しく、おの、あ、うそうそ、あ、びっくりした。うわ、こんな連続で来るなんて、し、あ、今の距離で爆発する。こんな鉄さんをね、ちょっといただきつつね、潜っていこうかと思います。ほんでちょっとね、マグニーをインスパイアって、あ、だ、取っちゃった。向かって左側に松明を置くようにしております。こうすることで、どっから来たかが分かりやすくなる予定。まだこっちがあったよな、こっちか。うーわうーわ、待って、はい、こっちこっち、斧の方がやや強、待って、はい、怒りの一撃を、
よしよし、斧の方が威力強いよこれ。ほら9と、え、めっちゃ強いやん石の斧。剣いらんくね、剣いらん疑惑、剣いらん疑惑。あ、ちょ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 、あ、もうもう、いやゾンビが多い多い、もう困る困る。行くよ。うわ、深っ。一気に行けそう。一気に地底深くまで行く。はいはいはい、よいしょよいしょ。剣をこの連射できるのはいいんだけどね、弱い弱いすこぶる弱い。まあいい調子よいい調子よ。いやこれね、あの Windows 版持ってる人もぜひね、この Java エディションも一度でいいからプレイしていただきたい。このね、ややハードな感じすげえハード。だ統合版あの脇制限があるからさ、ほんと出会わないこと多いもんね、洞窟行っても。アホほど出会いますこれ、うん、アホほど出会う。あと確かね、 Java エディションだったら統合版もセットでついてくるような気がしたんだけどな。だから一粒で二つ美味しいみたいな、なんかそんなバージョンな気がした確か。じゃあだいぶ深いんじゃない、23。あ、もうちょいだ、もうちょっと深いところ。怖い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 。斧がいいってことに気がついたわ。はい、逃げ機。多い時は県内、多い時は県内。あ、本当に良い、本当に良い。幸せ、こんなに抑えたことないです。最近こんな抑えたことない私。幸せ、幸せ。あ、ラピスラズリアン。よしよしよし。おお、愛しのレッドストーン。あ、これ、あ、もうこっからこれじゃないとダメなんだ。あ、うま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 。鉄じゃないとこれ掘れねえんだこれ。ありがとうございます。うわ、結構溜まってきた鉄鉱石など。さあ基本的にあのマグマの降り立つ場所に、なんでこれ水消えないんだろう。マグマの降り立つ場所にディアモンドありとはね言ったもので、どうだ今んとこなし。え、あったあった、今回の最終目標見つけたびっくりした。そういう出てき方ダメだって、そういうの卑怯だって。でも1個だっか。いや2個。お、3個目。お、4個目も。待て、大変大変だ大変だこれ。マジかー、こんな綺麗に手に入れちゃうか。はい、マグマチェックだけして、周り何もありませんね。大丈夫ですね、大丈夫ですね。はい、というわけでありがとうございます、いただきます。1,2,4 ブロックということで、スルハシも作れるし、エンチャントダイヤも、お、発生した。1ダイヤ、2ダイヤ、3ダイヤ、4ダイヤということで、いや大変うまうまでございましたこれ。いや大変おいしい。これ怖いな、でも固めとくか、成仏しないようにね。ほんで戻るときは、これを目印にね、どうか右手に松明があればね、いい感じに戻れるはずなんだけど、どうやって来た、うちこっから来たんかな。流れるように行けるはずでございます。こうかこうか、こっちは左だからこうだね。こっちこっから登るよー言うたんや。こっから登ますよーと。うわ、たんまり、もうお腹いっぱい、お腹いっぱい、胸いっぱい。うわ、でもここまだまだ行ったことないとこだらけだわ。はい、ここで襲うよ。はい、あー、ミスった。はい、逃げ、うまいこといくか。うー、満足じゃ、わしは満足じゃ。ほら、だってリスポーン
で、ここら辺だもんね。真下だよね、ほぼ。どうも、日頃の行いがいいチャンネルはこちらです。はい、というわけで、本日こんな感じでね、終わろうと思います。いや、うまうまだった。いや、これほんとうまかった、経験値。早速、ちょっとこっちの焼いとこ。あ、ただ。マグマ組もね、あ、でも下の方にマグマ結構あるから、ちゃんと潜ってネザー行かなくてもここでね、ちゃんと回収できるようにしとこう。下まで斜め掘り簡単だからね、これ。あ、ちゃんと作っとこう、そういうところも。待っていいかな、よいしょ。ただここの倉庫ももういっぱいになってきたけどな、これ。もういっぱいになってきた、ここの倉庫。またこちらもちょっと良くしていきませんと飽きませんな。あとはうちが今密かに作ってるあっこも最後ちょっとお披露目だけしておこう。こうかぼちゃ畑。かぼちゃ畑がね、これ地味に今出来上がってて、出来上がりつつありますね、これ。まだ制作中なんで、このかぼちゃ畑は早く広域でね、ダイヤのつるはしとか手に入れたいから。あのダイヤモンドは使えない、もったいないから。そろそろ広域生活また入りたいな。頑張って、今このスイカ畑これを地味にね、もう発達させていこうかと思っております。さあ、スイカの種を植えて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 、よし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 、スイカバが。スイカバができました、スイカバがね。というわけで本日こんなところで終わりたいなと思います。またスポナー見つけたので、スポナーこれほっといても、いや、やっつけれるシステムとか作ってもいいかもしんないし、やることは盛りだくさんでございます。いや、またいいものを作ってきますので、皆さんご期待ください。そして最後に、さあ、おみくじ引いた人も多いと思うんですけども、今年は何だったでしょうか。ちなみに私昔今日引きました。でもその年が、YouTube ネクストアップに受かったりと、人生を変える年であったことは間違いないです。別にこれで何も変わんないからね。もしよかったら皆さん教えてください。というわけで本日はこんなところで、またお会いしましょう。バイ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 キン。